他ならぬダスティネス家のご令嬢の頼み、あなたの言葉を信じましょう。被告人佐藤一馬の判決を保留とする。やったね、一馬。よくわかんないけど死刑じゃないってことはめでたいってことよね。よっ、祝いの過剰判決。私の頭脳と弁護が功を奏しましたね。お前らは早々に諦めてただろう。他ならぬダスティネス家のご令嬢の頼み、あなたの言葉を信じましょう。被告人佐藤一馬の判決を保留とす。